私はあなたをイスラムに招待します。それは人生と私に意味を与える真実です。王たち、富裕層、支配者たちはどれほど強大であろうとも、すべてこの死を取りました。科学者、思想家、偉大な知事人たちも、その知識がどれほど深くても私から逃れることはできませんでした。あなたも私もいつかこの世界を取ることになります。その時が来る前に真実を認識してください。コランは私たちの起源を思い出させます。アッラーはこう言っています。オビラは文字から創造されたのか、それとも彼ら自身が創造者なのか、または彼らが天と地を創造したのか、いや彼らには確信がない。スラートトゥール42、34そう。アッラーはまた命じています。そしてあなたの主に愛改めて帰依しなさい。そうしないと、うちが突然あなたに降りかかり、あなたは助けを得ることができなくなるでしょう。そしてあなたの主から起死された最善のものに従いなさい。それは、マネがあなたに突然降りかかる前に、あなたがそれに気づかないうちに。スラーズズマル39、54、50。これをよく考え、手遅れになる前に真実を求めなさい。